はい、こんにちは、ボッカンとと申します。ウィニングレブン2019マイクラブ実況プレイ始めていきたいと思います。はい、今回なんですけれどもね、レジェンドワールドワイド、このガチャがやってきたんで、今日これ回していこうかなと思います。で、それプラスですね、こちら、スペシャルエージェントブラックボールレベル1ですね、これをもらったんで最後にね、これも引いていきたいと思います。どっち行くか、A か B かどっちがいいでしょうかね。僕はね、見たところ一応ね、ネイマールが欲しいんで A を引こうかなと思ってます。まあ10万 GP あるんで、10万 GP 使っちゃうと 1854GP しか残らないんですけどね、まあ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 いいんじゃないかなということでね、ネイマール目指してねやっていきたいと思います。まあ、ネイマールもしくは、レジェンドですね、まあ、オリバー・カーン、バティスタ、まあ、一番欲しいのはこの辺はちょっとね、バティは持ってるし、カーンもあんまりなんていうかゴールキーパーが欲しいわけじゃないんで、どちらかというと、まあ、トッティ、ヒデ、この2人のうちのどっちかが欲しいかなと思っております。はい、あとは、まあ、ワンチャンクライファートかなっていうところでね。はい、ということでいこうか。さあ、でこれを4連やって、最後、まあ、ネイマールが出たらもう1個の B の方行こうかなと思ってます。はい、B の方はねセルヒオ・ラモスがいました。行きましょう。まあ、なんせねこのガチャではネイマールが欲しいということで行きましょう。さあ、フランス赤、イタリアか、イタリアってなんかもうダメなオーラが出てますね。ああ、金か。まあまあ、まだましや。誰やろ、これでも。ああ、なんかもうあのヒゲ見覚えあるもん。来たことあるよな、この16番。デロッシー。FP で来ましたね、一回。はい、ダニエル・デロッシー。アンカー。アンカー、ここ。今年でね、ローマから、退団したということで、どこ行くんやろね。お、酒井宏樹選手も来ました。グラニットジャカ。なんかこれ結構いいですね。結構いい金がね、3人来ました。これは幸先いいですよ。さあ、次行きます。ワールドワイド。ただこれアプリの方でも引いたんですけれども、ちょっと微妙でしたね、なんとなく。 OK、 行こう。またレジェンドの演出じゃない。しかもリーグスペイン誰やろ。ゼックや今の。カンパーニャみたいな。うん、カセカンパーニャアンカ。いやー、ちょっと微妙やぞこれは。だってシルバーやもんな。一緒につい、あ、堂安律選手。これ3人揃ったんちゃう。僕、堂安3人ぐらい持ってた気するんですけどね。まあいいや。揃ったところでシルバーやもんな、取れんの。さあ、いよいよ3回目いきたいと思います。これ大丈夫かな ?1854GP しか残さんで、生きてけんのか我がチーム。あかん、演出も銀。しかし、あかん、プレミアや。アグエロ持ってるけど、アグエロ。あっ、ああ、来た来た。来るや。誰や、今何番やった。ここで10番手に入れちゃう。 FP 持ってるところ来てしまった。エデン・アザール、いや悪かないんやけどな。いやー、 FP 持ってんかったらね、もう大喜びしてるとこやねんけど、ちょっともったいないかな。ルーカス・バスケス・ファン・ジェズス、うん、バスケス持ってなかったな確か。 OK、 これね普通のアザールでもめっちゃ強いよな実は。でも FB 持ってるから、まあなんかセカンドスカートで使ってみるのもありかもしれない。はい、さあラストいきたいと思います。いよいよこれでね、GP 貧乏になります。お、来た。よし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 、これが見たかったん、これがマジでこれ見たかった。さあ誰が来る。トッティ、うん、金か。金って誰おった。クライファート。いや、ちょっと色ちゃうな。足引け深いし、誰やろ。ユーリ・ジョルカエフ。わー、リアクションに困る。ユーリ・ジョルカエフ。いや、いい選手っていうのは知ってんねんけど、あんまり知らんねん。何言ってんか分からへんな。知ってんのか知らんのか、じゃあどっちやねみたいなところあるけど、いや、もうユーリジョルカイフね。はいはい。いや、まあでもレジェンド出たんは良かった。もう一瞬ね、すごいテンション上がったもん。まあここまでよし。はい、まあ、黒も手に入れたし、レジェンドも来たし、では最後、ブラックボール、これでね決めていきたいと思います。かましていきたいと思います。なんで言い直すね。 OK、黒ね。さあ、ネイマール、ここで取ろう。ネイマールな、もう果てしなくね、この黒玉の玉っておかしいけど、黒玉の選手多いな。何おんねんこれ。黒どこ欲しいやろ。まあもう下から言えばベルナーが欲しい。
けど、そんなにいるかって話やけどな。FP で持ってないところは、とにかく欲しいかなってところ。どうやろうな、やっぱり、ネイマールでしょうね。うん。キミッヒでもちょっと使いどころはあるかなってところはあんねんけど。OK。じゃあね、黒確定。いきましょう。来てほしい選手がいます。会いたい選手がいます。見たい選手がいます。来てください。お願いします。さあ。もうここね、このね、国籍の色大事よ。フランスか？いや、プレミアか。プレミアちょっといいところ思い浮かばへん。誰やろ？なんかすごい見たことある背番号やな、これ。何回も何回も来た。FP 全持ってる。うん。やっぱり、FP 全持ってる。ノーマルまで来るか。クリスチャン・エリクセン。いやー、もうコンプリートしたわ、エリクセン、今作。全部来た。あれ、元々どうやったかな？ FP、ノーマルの持ってなかったよな、多分。いや、もうほんまに全種類のエリクセンをね、ついに取ってしまいました。はい。エリクセンは僕に続本です。はい。ということでね、エリクセン獲得ということで、まあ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 。いやー、これね、コメント欄のところでも言われたんですけれども、あれ、スカウトでね、確定させて取った方が、ネイマール早く取れたんじゃないかなっていうところもあんねんけど、あるんですけどね、スカウトやってなかったんですよ、オークション。うん。これはもうね、好みさんの不手際以外何者でもないですよ。僕にだけ補填ください。はい、ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。